はい、どうもおはこんばんちは、ウエスタンキムラです。今日はですね、タワーバトル東方丈介編究極、こちらのフロア3ですね、攻略していきたいと思います。パーティーとステータスはご覧の通りです。ではアビリティ見ていきましょう。まずはリーダー、結果員ですね。炎の決意、取り込む経験、しかしそれはもうそれももう覚えてないですね。アラビアファッツ、ワム、ジョセフ、ロージョセフですね。R を使っております。では、フレンドは無職19歳、やまいります。まあ本当はね、家教員、結果員だけでね、短期掛けでもいいんですけども、まあいろいろと面倒だと、ゲージの溜まりが面倒だということで、このようなパーティー構成となっております。さあ、いきなりやってくるのが、しかしそれは覚えたを発動させていく。画面外に弾き出されてますね、うまいこと。ダメージは受けたいところなんですけどね。まあいいでしょう。ジョセフがやられてしまった。ダメージをどんどん追っていっています。そして回復してきました。一応弱点が見えてるので使っていきましょう。では行きましょう。いきなり動くんじゃねえ、発動、まさかの動くんじゃねえ。ちょっと気弱な感じになってしまっております。これでホルフォースが倒れてくれてるはずです。ホルフォース倒れる。さあ行きましょう。さあ倒れました。さあ第2ラウンドですね。ここはうまいこと、アイテム処理をしながら行きましょう。いきなり、発動させております。これはつらい、これはつらい。では手に入るに向かっていきましょう。ちょっと自爆っぽいかもしれませんが、アイテム自体にはかなりダメージが追いにくくなってるんですね。さあ行きましょう。ジョニングさえ破れてしまえば大丈夫。ここは回復瓶を取りに行きましょう。回復瓶を取ってしまえばあとは何とでもならないですね。しかしこのアイテム処理をどうしましょうって感じですね。まだウンドゥールが生きてるというか生きてますね。ウンドゥールを倒した。さあこのまま動いていってくれるか。
相手の処理をフライトでしていけております。相手の処理ができております。そうなってくると判定が非常に楽だ。ゲージはマッシュスレディ。さあここでアイテムを全部処理してほしい。ここで CS です。ここで CS です。空振っております。リサリサ先生空振った。さあ第4ラウンドですね。ゲージがないので、マニシボーイを倒しちゃった。まあ、決意が重なるのでありがたいんですが、締め付けられます。先生が増援先生ですね。となっております。さあ行きましょう。となって、は取れましたね。では行きましょう。よし、ここで一旦自爆から逃れます。吸われてしまった。そしてゲッカイを張らずに来ております。しかし属性的には合っているはずなので大丈夫だとは思うんですが、段がややこしいですね。段がややこしいことになっております。でも、まあ、関係なくいきましょう。ここで決意が重なってくれれば、いいのですか。弾がうるさい。弾がうるさいので、ここは我慢しましょう。そして、一応回復しておきます。もう豆腐ならいろいろとアイテムを処理していきましょう。動いてくれております。自由に動いてきてくれております。しかしダメージは1なのでさほど痛くない。痛くはないが面倒だ。面倒だった。ゲージも吸われてしまいます。では弾に対していきましょう。しかしどれだけ走れるかな。おっと、ここはケツを重ねておきましょう。さあ音声も含めてちょっと危ないかな。大丈夫そうです。
もしかしたら編集上ではここ、早送りになってるかもしれないですね。では行きましょう。一応回復します。回復しながら、さあ行きましょう。ダウンを倒せて、さすがケツです。こんなに強いとは思いませんでした。しかしゲージが溜まっていない。辛いですね、ゲージが溜まらないのは。ゲージが溜まるまでが辛いところです。本当にコウイチ君が攻めていきます。ギリギリ保てましたね。さあゲージも溜まってきたので、そして、しかしどれも覚えたも、アンストしたので大丈夫でしょう。これは難しい。一応回復しておいて、さああとは勝手に走ってください。倒れるのは君たちです。倒れなかった、倒れなかった。残念すぎる。じゃあ次を一つ一つ重ねていきましょう。これで多少のことは目がつぶれるはずです。さあ回復していきましょう。危なかったです。ジョウスケが怖いのでジョウスケを倒したい。倒しました。一発で倒したような感じです。さあ今度はキラを倒したいですね。キラを倒していきたい。上手にいってるはずなので、キラが、あ、倒せてましたね。なんでもなく倒せました。はい、フロアさん、無事倒すことができました。ちょっとグダグダしてますからね、しましたけど無事倒すことができました。ありがとうございます。最後までね、動画をご覧になっていただき誠にありがとうございます。次はですねフロア4、究極のフロア4を攻略していきたいと思います。ではラストバトル。